タクワラベミュージシャンイスヒョン、ドラマ、ミスターサンシャイン、OST に参加、おぼろげな歌声に注目写真イコール CJE&MYG。エンターテインメントン、ミスターサンシャインの OST、劇中歌にラクワラベミュージシャンのイスヒョンが参加する。テレビ N 土日ドラマ、ミスターサンシャインは、4番目の OST として学童ミュージシャンのイスヒョンが歌った、声、そりを29日午後12時に発表する。音源とミュージックビデオが、韓国の各音楽配信サイトを通じて公開される。声は、言いたいことを隠すしかないため、愛する人の話し声、笑い声などがより一層切なく、懐かしく感じられるという心を込めた歌で、劇中で主人公たちの心情を代弁している楽曲だ。特にこの曲は、三拍子のワルツのリズムに、水の流れのようなメロディーが加わり、温かい雰囲気を醸し出す。幸せなようで寂しい20の歌詞が、多少表現しにくい感情であることに、とかかわらず、イスヒョンは繊細な感情表現で曲の完成度を高めた。また、今回の OST も、ミスターサンシャインの音楽監督であるナムヘスンと作曲家のパクジノが一緒に作業した。ここにイスヒョンが、純粋でおぼろげな歌声で楽曲に息を吹き込み、ドラマに似合う美しい楽曲を誕生させた。写真イコール CJE&M 声は22日に韓国で放送された第6話で男女主人公であるユジンチョイ、イビョンホンと声し、キムテリが遅い夜街を歩くシーンとユジンチョイの手紙ナレーションシーンで流れ、視聴者から注目を浴びた。ミスターサンシャインは新味養生1871年に起きた朝鮮国軍によるアメリカ艦隊の破壊、両船への奇襲に端を発した航船の時に軍艦に乗船しアメリカに降り立った少年の話を書く。少年がアメリカ軍人として自身を捨てた祖国である朝鮮に戻るところからドラマが始まる。太陽の末裔、トッケビー君がくれた愛しい日々散るだ、のキム・ウンスク。脚本家の新作であることと、豪華なラインナップで世間の関心が高い。タクワラベミュージシャンのイスヒョンが歌った、ミスターサンシャイン、4番目の、OST、声、は、29日正午から韓国の各音楽配信サイトを通じて鑑賞できる。